かぐや姫。むかしむかし、竹を取って暮らしているおじいさんがいました。ある日のこと、おじいさんが竹やぶに行くと、根元が光っている不思議な竹を見つけました。ほほう、これは珍しい。どれ、切ってみようか。これは。おじいさんがその竹を切ってみると、なんと中には小さな女の子がいたのです。子供のいないおじいさんとおばあさんはとても喜びました。そしてその子をかぐや姫と名付けて大切に育てたのです。かぐや姫は大きくなるに従ってとても美しくなりました。そして年頃になると、どうかかぐや姫をお嫁にくださいと若者がたくさんやってきました。中でも特に熱心な若者が5人いました。みんな立派な若者です。でもかぐや姫はお嫁に行くつもりはありません。そこでかぐや姫は困ってしまい、では、私が言う品物を持ってきてくださった方のところへお嫁に行きましょう。と言って、世にも珍しいと言われる品物を一人一人に頼みました。5人の若者はそれぞれに大冒険をしましたが、かぐや姫の望んだ品物を手に入れた者は一人もいませんでした。なんとか5人の若者を追い返したかぐや姫ですが、かぐや姫の噂はとうとう帝の耳にも入りました。ぜひかぐや姫を妃に欲しい。帝の言葉を聞いたおじいさんとおばあさんは大喜びです。素晴らしい婿さんじゃ。これ以上の婿さんはない。お嫁に行くつもりのないかぐや姫は何とか断ろうと思いましたが、帝に逆らえばどうなるかわかりません。それ以来、かぐや姫は毎晩毎晩悲しそうに月を見上げては泣いていました。ある日、おじいさんとおばあさんが心配して訳を尋ねると、かぐや姫は泣きながら言いました。実は私は月の世界のものです。今まで育てていただきましたが、今度の満月の夜には月へ帰らなくてはなりません。それを知った帝は満月の夜、何千人もの兵士を送ってかぐや姫の家の周りを守らせました。なんとかしてかぐや姫を引き止めようとしたのです。けれど真夜中になって月が高く昇ると、兵士たちは突然眠ってしまいました。かぐや姫はその間に月の使いの車に乗って月に帰ってしまいました。そのことを知ったおじいさんもおばあさんも帝もとても悲しんだということです。